貴重なお時間をありがとうございました。二代目代行。桐生、風間がお前くらいの年の頃、あいつがどんな極道だったか知っているか？いえ、詳しくは。一言で言いや、一騎当選だ。腕といい、度胸といい、俺から見ても惚れ惚れするような男気を持つ本物の男だった。もしあの頃に戻って奴を十億で買えるなら、俺は迷わず払う。お前が本当に十億の価値があるのか見させてもらう。このままおとなしく行かせてもらえるわけじゃなさそうだ。交渉がまとまった後にこう出られるとは予想外でした。これだからヤクザは面白い。裏切られただけじゃないですか。違うな。じゃあなんで？ビジネスの話はまとまってもけじめは取れってことなんでしょう。この場を切り抜けさえすれば向こうも約束を果たしてくれるはずです。そういうことだ。この場を切り抜けるって無茶だ。ここは東上界の本丸だぞ。無茶でも何でもこれが極道の流儀なんでな。小田、橘を頼む。くそ、分かったよ。
キリュウさん、ご無事でしたか。ああ、そっちも大丈夫そうだな。ええ、織田さんがついてますから。やっぱりすんなり正面から返してはくれそうにないか。ったく、たった3人相手に全力でかかってきやがって。何を言ってるんです。初めからリスクを承知で飛び込んできたはずですよ。それは分かってますけど、これくらいの修羅場なら今までに何度も経験してきたじゃないですか。それに桐生さんもいるんです。決して勝てない戦いではありません。立花そうでした。それじゃ一丁ビシッと言えりますか。新人に頼りっぱなしじゃ先輩の顧客に関わる。よし、それじゃあそこの扉から外に出よう。ええ、行きましょう。セイヤー！
大丈夫か。ええ、なんとか。それより先を急ぎましょう。出口はあっちだ、急ごう。生き延びたのか。ここに長居は無用です。行きましょう。
桐生一馬か。あの風間が目をかけただけのことはある。あれもいつか化ける男なのかもしれねえな。